続いては荻井出由紀の漢方で健康にのコーナーです。毎日の暮らしをもっと素敵にヘルシーにするために漢方薬を取り入れた生活をしてみませんか。浦和、大宮、所沢をはじめ埼玉、東京で7店舗を展開する漢方専門医振動薬局に漢方薬の知恵を紹介していただきます。では今週も医振動薬局荻井出由紀先生にお越しいただいています。荻井先生こんにちは。どうもこんにちは。今日もどうぞよろしくお願いします。お願いします。さあ先生、今日は、はい、コレステロール値、そして中性脂肪値の高い方がかかりやすい病気についてのお話です。はい、はい、どういった病気があるんでしょうか。はい、まずコレステロール値、中性脂肪が高くなってきますとですね、まず高脂血症であるとかそういうような部分になってくるんですが、例えばその糖尿病であったり胆石症、動脈硬化症、あと高血圧、あと脂肪肝、急性膵炎、脳梗塞、心筋梗塞、こういうふうな病気になる確率がですね高くなってくるんですね。そのコレステロール値、中性脂肪値の基準値というのはどうなっていますか。はい、ちょうど健康診断の結果も、そろそろ出てくる時期だと思うんですけども、その中に総コレステロール値っていう部分がまずあるんですね。はい、でこれに関しましては140から199というのが基準値とされているんですね。であとは善玉コレステロール、HDL コレステロール、これがですね、男性の場合でしたら40から70で、女性の場合でしたら45から75が基準値と、あと悪玉コレステロール、LDL コレステロール、これがですね、70から139、これがですね基準値と、あと中性脂肪の値がですね30から149、これが基準値というふうに、されてるんですね。はい、はい、善玉コレステロール、女性の基準値の方が少し高いんですけれども、はい、何かこれは理由があるんですか。いや、ですね、やはり男女でですね、多少やはりこの性差という部分でやっぱり違ってくる部分ってあるんですね。はい、ですから女性の方がちょっと男性よりも高くてっていうふうな形で、はい、はい、コレステロール値が高いってよく言いますけれども、はい、これは何かこう気をつけていれば防げるものなんでしょうか。そうですね、やはりその油物、でまたその炭水化物の摂りすぎ、こういうふうなものがやはりこのコレステロールの値に原因してきますんで、はい、そこら辺の摂りすぎに関してはちょっと気をつけていただかないと困ると。はい、遺伝的なものもあるって言いますよね。そうです、これはもう本当に個人的の中で遺伝的な要素も関連してきますんで、一概には言いませんけども、基準値としては先ほどお話した通りなんですね。はい、はい、では症例お二人紹介していただきます。まずお一人目お願いします。はい、コレステロールの値がですね35歳を過ぎてから高くなってきてということで、283あるということでご相談いただいた方の症例をご紹介させていただきたいと思うんですが、はい、この方自覚症状としましてはですね、最近血圧が多少高くなってきましたと、で手足の先が冷える、で更年期のせいかイライラすることが多い、はい、で急にですね汗をかいたりのぼせたりすると、で多少めまい、肩こりがありますと、で子宮筋腫で手術をしたご経験もある方なんですね。はい、で病院の方からはコレステロールを下げるお薬を飲まれているということと、あとロイヤルゼリーを健康食品で飲まれているということで、はい、言われた方の症例なんです。でこちらの方にですね服用していただいたお薬というのが神逍遥散というお薬なんですけども、でこの方の経過状況をいつものようにお話しますとですね、服用して2ヶ月経った時点で、この時点ではですね大きい変化はないんですけど、多少イライラ感が落ち着いてきたということをおっしゃれたんです。はい、で4ヶ月経過した時点ではですね、最近こうカーッと体が熱く感じることがなくなって、汗もかかなくなったと、そういうふうなことをおっしゃったんですね。で5ヶ月経った時点ではですね、検査の結果コレステロールの値がですね20下がっていましたと、で8ヶ月経過した時点ではですね、血圧も上がですね145、下が85前後で落ち着いていますと、はい、で11ヶ月経った時点ではですね、また検査された結果をお持ちいただいて、今回コレステロールの値が正常だったということで、
まあ、現在もなお、まあ、続けられている方の症例なんですね、はい、正常だったということは、大体最初の時点で283あったということですね、はい、そこから100、数値的には100ほど下がったということなんですか。そうなんですね、はい、ではお二人目お願いします、はい、こちらの方はですね、コレステロールとその中性脂肪、この両方が高いということでご相談いただいた方の症例なんです。で、自覚症状としましてはですね、太り始めてからまあチェックされるようになりましたと、で体重がですね、ここ 3,4 年で12キロ増えてしまったと、はい、で血圧もですね、高くて上が150から160で、下が90から95ぐらいで動いてると、はい、で空腹時のその血糖値、これがですね、少し高くてですね、125、これが通常の値だと、うん、はい、まあ、この方のですね、うん、で、あと便秘気味ですね、2日に1回の排便で固めの便 で残便感が常にありますと、うん、で頭痛肩こりがあると。でこの方はですね、まあ、お父様が糖尿病で、まあ、遺伝的な部分もあるのかななんていうお話もいただいてまして、で病院の方からはこの方はですね、コレステロールのお薬と中性脂肪のお薬をいただいているというようなお話もいただいた方の症例なんですね、はい、でこちらの方にですね、服用していただいたお薬というのが防風通商酸というお薬なんです、うん、でこの方のまあ経過状況ですけど、まず飲み始めてからですね、まあ、2日に1回のその排便がですね、毎日出るように、まあ、便秘がまず改善したと、うん、で1ヶ月経った時点ではですね、まあ、体重が1.5 キロ減ってですね、お腹周りがまあすっきりしてきましたと、うん、で3ヶ月経過した時点では、検査の結果コレステロールの値とですね、血圧の値それぞれ下がっていましたと、うん、で5ヶ月経った時点ではですね、体重が減ったせいか血圧がこう下がってですね、まあ血圧が正常になったんですね、うん、でコレステロールの値とですね、中性脂肪の値は前回の検査とあまり変わりなかったと、うん、でも肩こりはですね、良くなったと、はい、ですから血圧と肩こりが良くなったということで言われたんですね、うん、で9ヶ月経った時点ではですね、また検査の結果をお持ちいただいて、まあ、今回コレステロールの値はほぼ正常値だったと、はい、喜ばれたんですね、うん、であと体重は体重の方はですね、まあ、初めから比べると7キロ減ってですね、体全体がいい方向に向かっている感じですという方の症例ですね。ね、3年で12キロ増えられて7キロ9ヶ月で落とされたということなんですけれども、はい、これはでもやはり漢方薬だけに頼らず、先生こうご相談あった時に食事指導なんかもされているんですか。はい、そうですね、うん、まあ、この方は男性でいらっしゃったもんですから、はい、まあ、お昼は外食だったんで、まずその、まあ、夜ですよね、この方の場合、はい、まあ、夜 その食事の部分はあまりそのカロリーの高い、でまた脂っこくない、まあ、そういうふうな食事に、まあ、徹していただいただけで、まあ、あとはもう漢方薬とというふうな形だったんですね、はい、はい、ありがとうございました。今日はコレステロール値、中性脂肪値についてのお話でした。ここまで荻秀行の漢方で健康に、今週も一心堂薬局の荻秀行先生とお送りしました。荻先生ありがとうございました。 ありがとうございました。はい、OK です。ありがとうございます。ありがとうございました。それでは最後に漢方で、最後の人はですね、緑黄色の野菜を夜に取ってもらうのに、緑黄色野菜、緑黄色野菜、そうなんですか、はい、ブロッコリーとかね。ああ、そうなんですね、はい、まあ、うん、まあ、緑とか黄色とか赤とかっていう、そうだ、それ言えばよかったですね。ああ、そうですね、まあ、結構言った後に思いつく、出すもんですよね、まあ、そうですよね、はい、私、大根に言っちゃうから、いやいや、そうだ、はい、でも油っこいものを控えてとかそうです、それはもうとりあえず、うん、なるほど。営業時間は午後10時から午後4時まで浦和店。じゃあこちらに置いておけばいいですか、これ前の方の。ああ、大丈夫です。はい、あ、すいません、ありがとうございます。すいません、はい。